わしは京に上り天下を取る。そのためには近江を通らねばならん。言っている意味がわかるな、一。御意に、お兄様。1567年、兄である織田信長は近江にある織田二条の当主浅井長政と結婚するよう私に命じたの。政略結婚ってやつね。本当は好きな人と結婚したかったけど、兄は使えるものは全て利用する人だったから、いつかはこういう日が来ると覚悟していたわ。参ったな。話は変わるけど、浅井は古くから朝倉家と同盟を結んでいたの。長政の父や家臣たちは織田との同盟に気が進まなかったみたい。それでも彼はとてもよくしてくれたわ。素敵な人だった。気づいたら私は政略結婚の相手を本気で愛していたの。彼も私を愛してくれた。そして私たちは3人の娘を授かった。名は茶々、初。おう、まさかこの子たちが天下の情勢に深く関わる存在になるなんてね。その話はいずれまたどこかで。私が浅井家に嫁いでからしばらく経った頃、兄信長はすでに京入りを果たしていた。その力は強大になっていたわ。そんな折、織田と朝倉の関係がこじれてしまったの。朝倉家といえば私がいる浅井家と親しい関係だったから内心ヒヤヒヤだったわ。そしてついに恐れていたことが起きてしまった。私が嫁ぐ際、兄は浅井に朝倉は責めないって約束していたの。けれど兄は朝倉義景の討伐に乗り出してしまった。長政は義兄弟である織田につくと踏んでいたみたい。ところが浅井は旧友を見捨てなかった。織田との同盟を破棄して朝倉につく決断をしたの。そして兄の分を挟み撃ちにした。兄は命からがら京に逃げ帰ったが、兄は最初長政が敵側についたことを信じなかった。でもそれが真実だと知った時、それはもうカンカンに怒ったわ。桑原桑原。それから3年にわたり織田と浅井の戦が続いたの。ちょっとこっちの立場も考えてよ。兄の勢いはとどまることを知らず、浅井は追い詰められていたわ。そして浅井、朝倉の連合軍は近江にある姉川を挟んで織田を迎え撃つことになったの。まさに背水の陣。長政たちは奮闘したわ。ところが信長には強力な助っ人がいたの。自称徳川家康よ。浅井の連合軍はこの最強タッグの罠にはまってしまった。姉川を渡って進軍したところを攻撃され、大打撃を被ってしまったの。1573年9月、ついに織田軍は私たちのいる織田二条に総攻撃を仕掛け包囲した。兄は長政に降伏を促したわ。けれど愛する夫は潔い死を選んだ。彼は私たちが共に行くことを許してくれなかった。私と娘たちは兄のもとへ送り届けられ保護された。愛する者の死は戦国の世の常。母として気丈に振る舞おうと思っていたのに、私ったら織田家のみんなは私たちを温かく迎え入れてくれた。兄は相変わらず戦に明け暮れていたけど、
亡き夫の思いを胸に、私は毎日子育てに奮闘したわ。母親って大変ね。おてんば三姉妹はほんと手に負えなかったわ。そんな生活がしばらく続いたの。けれど長女のチャチャが13歳になった頃、私たちの運命は大きく揺れ動いた。兄信長が裏切りに遭い、本能寺で討たれたの。まさかあの光秀が。暴君と恐れられた兄だったけど、私たちにはいつも優しかったわ。さようならお兄様。兄の死後、お決まりのお家騒動が始まったわ。後継者は誰か、領地はどう分配するのか。そこで清洲城に重臣が集まり、会議が開かれたの。羽柴秀吉はここぞとばかりに目をギラギラさせていたわ。筆頭家老の柴田勝家とは意見が合わなかったみたい。会議はおおむね秀吉の思惑通りに進んだわ。兄の敵を討った秀吉の発言力は大きかったのね。そして秀吉はあることを提案したの。柴田勝家と私が結婚したらどうかだって。勝家は以前から私に好意を持っていたそうなの。秀吉は勝家の不満が自分に向けられないよう狙ったのかもね。勝家は父の代から織田家に仕えていたから、強くて誠実で温かい人だっていうのは分かっていたわ。私は娘たちのことも考えて彼との結婚を受け入れることにしたの。彼は60歳を超えていて、私が40手前だったから。なかなかの年の差婚ね。私たちは勝家の居城である北の庄城に移った。越前はとても寒かったわ。鬼柴田と恐れられた勝家だけど、娘たちはとても懐いていたの。私もだけどね。でも戦乱の世は私たちをそっとしておいてはくれなかった。秀吉は自分こそが信長の意志を継ぐ天下人と主張したわ。そして取り巻きをどんどん増やしていったの。勝家との確執はもう引き返せないところまで来ていたわ。清須会議からわずか半年後、秀吉はついに勝家に対して挙兵した。1583年4月、近江の静ヶ岳で両軍は激しくぶつかった。名だたる武将が参戦する一大決戦だったわ。そして天下の猛将として名を馳せた勝家は敗れた。勝家はなんとか北の庄城に戻ることができた。けれど秀吉は追撃の手を緩めるような男ではなかった。防戦むなしく北の庄城は完全に包囲された。勝家は覚悟を決めていた。私と娘たちは城を出て秀吉を頼るよう言われた。私はこう答えた。私はあなたと共に行きます。もうあの時と同じ思いはしたくありません。娘たちを大切にしていただきありがとうございました。ちゃちゃ、初をよく聞きなさい。あなたたちは秀吉のもとに行きなさい。浅井と織田の血を決して絶やしてはなりません。娘たちを送り出した後、勝家は家臣たちにお酒を振る舞ったの。楽しい宴だったわ。そして私たちは共に歌い、戦国の世に別れを告げた。
でご覧いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントをお願いいたします。それではまた別の歴史でお会いしましょう。